デリ君お座り。はい、とトマトジュースパスタです。どうぞ。はい、りっくんお座りは。はい、どうぞ。美味しいですか。で、リリアンの今日のお昼です。パスタ入れてみます。今日のメイン温めます。はい、トマトソース。イタリアンだね。パスタも茹で上がりました。ブロッコリーです。バジル。できましたよ。